間と表参道にある、ベランダという古着屋のマネージャーをやっている岡本と申します。一応ベランダって多分名前自体は聞き慣れた言葉だと思うんですけど、生活空間の中で一番ちょっと風通しが良くて日当たりがいい、プラスなんかちょっとこう気の抜けるような場所っていうイメージが勝手に自分の中でベランダに持っていて、なんでそんな風なちょっとお店にしたいなっていう思いで、古着屋さんってどうしてもなんかこう匂いだったりとか、置いてあるものがちょっとこう汚れていたりとか、なんかどうしてもこう普通の人が若干入りにくい枠に入っちゃいそうなイメージが当時はやっぱりあったので、そうならないように自分がもともとセレクトショップとか、あと無印良品とかでも勤めていた経験があったので、なんかこう綺麗にこう置くというか。じゃあ2階にあるのでちょっとご案内します。はい、一緒に上がっていきます。一応これ入り口入ってすぐなんですけど、コーディネートが2つあって、なんとなくですけどその季節に合ったちょっとこうカップルみたいなスタイルで、はい、ご提案させていただいていて、結構うちだとこうミリタリーアイテムとか定番でやってるんですけど、例えばですけどこれはアメリカ軍の医療用のワンピースなんですけど、はい、それを本当はちょっとこちらが前になるんですけど、裏返してこう羽織みたいな感じで羽織らせてるスタイルですね。メンズはなんかこうポロシャツって結構形自体はシンプルなんで、なんか意外と遊びが効かなかったりするんですけど、これなんかだとこうちょっとデザインが効いてたりとか、シンプルな中にもこう色がすごく鮮やかだったりとか、ちょっとこう遊び心があるようなスタイルは、はい、好きでよく提案させていただいてますね。ベランダっていう名前なので開放感のあるお店がいいなっていうところから、大きな窓がもともとこれはあったので、そこが生きるような形でなんか締め切らない感じのブラインドをつけてたりとか、あともともとこれ床はちょっとコンクリートだったんですけど、昔の古い小学校の床材を貼ってもらって、ちょっとこう温かみのある、はい、内装にしてもらってますね。アメカジのアイテムにはなるんですけど、なんかこういわゆるアメカジのチェックじゃないものをちょっと選ぶようにはしていて、60年代後半から70年代ぐらいのいわゆるオープンカラーシャツチェックなんですけど、なんか赤とかが結構入りがちなイメージないですか。なんかそれだと少しアメカジ感が強くなってしまって、うちのちょっとこうスタイルに合わなかったりするので、少しこう品のいい色合いのチェック、この辺りとかもですね、こっちは90年代のシャツなんですけど、これインチでいうと40インチぐらいあるんですけど、はい、崩せるというか、はい、あとうちではすごい定番で人気なんですけど、こういうミリタリーアイテムの中でもアメリカとかの、これはフランスですね、海軍のもの、なんか黒とかウールのタイプだとここに赤いラインが入ってすごく制服感が強いんですけど、古いコットンのものとかだと結構シンプルで、この襟の部分だけ特徴があったりするので、なんか古着らしいすごく個性的なアイテムかなと思いますね。あとこっちはちょっとうちのレディーススタッフがミシンもすごく得意なので、彼女がこれ作ってるんですけどスモックみたいな感じでリメイクさせていただいてますね。内側についてたこのステンシルが表に来る感じになっていて、仕上がった時すごい素敵だなと、はいこういうスタイルのパンツですね。これはスウェーデンのミリタリーのスノーパンツって言われる、いわゆるこう雪の中に紛れるための迷彩パンツ。やっぱパッと見本当に軍物感は一切ないんですけど、いわゆる迷彩パンツってあれ森林に隠れるためのパンツじゃないですか。でもこれは白なので雪に紛れるためのパンツで、もともとこういった例えばミリタリーパンツなんかを履いた上から履くような仕様になっているので、この太さがすごく涼しく履けて、やっぱこの後暑くなる夏なんかはすごく履いた時のこの履き心地の良さもすごくいいパンツですね。ラップスカート1枚の大きな布みたいになってるような感じなんですけど、それをこう巻いていただいて、こう紐で結んでいただくみたいな感じです。うちの店長の隅のおすすめアイテムがありまして、こちらですね。ヨーロッパのドロワーズパンツっていう、もともとこう下に履くアンダーパンツ、インナーパンツでですかね、
それをちょっとこう下の股の部分を少しこう裁断してブラウスとして着られるようにリメイクしたものですね。多分着ないと分かんないなって。あ、確かに確かにもこもこして申し訳ない。大丈夫かな。っていうのと背中もきます。ヨーロッパのパジャマシャツ。襟がこうオープンになっているので、普通のシャツほどかっちりしなくてすごく羽織りやすいシャツです。見た目ちゃんとかっこいいのに元がパジャマっていうのでこう着心地の良さが良かったりするので、そこが結構一番使っていただきやすいポイントかなと思いますね。アメリカのミリタリーのこれもまたパジャマシャツなんですけど、涼しく着られるようにチェック織りみたいになっていて、シェアサッカーと同じ原理ですね。一応シェアサッカーっていうのは生地に凹凸がある生地でストライプとかであると思うんですけど、凹凸があると中にこう空気が含まれるので涼しく感じやすい肌触りが、これはアメリカ軍のものです。こっちがロシアのミリタリーのスリーピングシャツなのでいわゆるパジャマシャツですね。今日もちょっと着てるんですけど、結構半袖スウェットすごい好きでよく集めてますね。一応今日いくつか持ってきたんですけど、ちょっとこんな感じですかね。あ、これはすいません、個人私物なんですけどただなんか半袖スウェットってスウェットなのに半袖っていうちょっといびつな感じがすごい自分の胸に刺さって、なんだろうこれみたいな感じで、絶対皆さん多分思うと思うんですけど、着る時期ないじゃんみたいなことを共通して思われる方多いと思うんですけど、なんかそこがなんかちょっと自分ちょっと天の弱なのですごい気に入ってしまって、でなんかすごい気にして見るようになりましたね。なんかインナーとして着たいっていう欲もあるとは思うんですけど、やっぱりこの半袖スウェットってもともと半袖なので、ちゃんと袖にリブがついてたりとか、袖のリブとかネックのこのリブにラインが入ってたりとか、やっぱ1枚で着た時の特徴がしっかり出るアイテムなので、昔の空軍の訓練学校みたいな。で、下は基地の場所と名前ですね。今も現存するブランドとかのが割と多くて、これとかだと皆さんご存知だと思います。チャンピオン。ちょっと違いますよね。これは60年代後半から71年まで使われてたプロダクトタグっていうタグなんですけど、なんか知ってるブランドの知らないタグがあるってなんか面白くないですか？古着らしいバランス感になるので、それもなんか楽しんでいただきたいなとは個人的にはすごい思いますね。